Welcome to Japanese Shoe Channel. Today, I'm going to walk around Okayama City because we are doing walking event for our health. So we do this monthly, and several customers came to here to just walk around, full of nature around here. So yeah, I hope you can enjoy view in my area. Okay, let's go. Today, weather condition is quite good. Sunny, and I guess temperature is 20 Celsius degree, like that, 20 or 22. A little bit hot for work, I think. And today, I was assuming today is hot, so I might dehydrate, so I brought my water, special drink. So it contains salt and also vitamin C, because when we sweat, our vitamin C and salt going out from our body, which is healthy, which is not good for our metabolism. So I basically brought that kind of water with me, and you know, vitamin could heal our everything, like if I had wounds in organ, it could have high possibility using that vitamin C to recover wounds. So that's very good, and also vitamin C is cheap, so you should try it. なくなって、もう本当不便になって。そう、ハッピーマートまで行かないといけないでしょ。ハッピーちょっと遠いし。そうなんですよ。ちょっと遠いんですよ。高いですよね。そうですね。藤浦すごい安くて、なんかお魚とかがすごい新鮮で。あ、魚を結構買われてたんですね。そう、だからお年寄りがね、行くスーパーなんですよ。あ、そうですね。そうですね。だから冷凍食品とかはあんまりなんか充実してなくて、なんか食材がちゃんとあるスーパーだったので。もうすごい良かったのに。もうね、そうなんです。だからあそこ、なんか、どこが入るんやろうって。けど何もしてないから多分どこが入るんですよね、多分ね。だから多分あそこもうスーパー入ってもあんまり人気がないでしょうね。だってちょっと通りが、あんまりそんな人通りが多くない。まあそうなんですよ。まあ原因といえばそういうことなんですよ。あそこがね。ほんと困る。ほんと困りますね、あれね。藤浦って今どこにもないですかね。岡山なくなったんですよ。なくなったんですか、全部。その前がね、今の方にあったのが、はい。また潰れた。父さん、潰れたということは父さんですよね、きっと。あら、そうですか。見ないなと思ったら。そうか。昔だいぶありましたよね。いっぱいありました。結構規模も大きかったですからね。なんかもう今ネットスーパーが増えてきて、なんか店舗でお店を構えるなんかメリットがないって言って、マンションの方が効率がいいからって。これ坂井さんどう行きましょうかね。そうですね。方面なの。方面ですよね。目的はないんですけど。まあじゃあちょっとそうですね。こう一緒ですね。まあちょっと景色が綺麗気味なところをちょっと行きましょうか。人がちょっと少ない。なんかあれです。うちの息子もいそうですね。先生の息子さんはサッカーですか？いや陸上です。陸上です。こんな大きいお子さんがいらっしゃるんです。はい。まあ大きいって言っても中3ですよ。大きいですよね。大きいですよね。なんかすごい若いイメージが。もう45ですから。
ありがとうございます。若いね。でも若い。45になっ40、45も若いし、それよりももっと若い。若すぎます。体重計になったらなんか身体年齢って出てきません？今ああ、ね、タニタのやつとかみたいなやつですよね。風が気持ちいい。そうですね。まあ先生、ここほら、ここ日陰ですからね。昨日もなんか風が結構涼しかった。夜寒かったですよね。ああ、夜ね、寒かったですね。寒かったです。はい。いや、もうすごくしんどそう。しんどいですか？大丈夫ですか？いや、さっきのおじさまが。でも頑張ってるんですよ。ちょっと歩いた方がいいような気がする。それからしばらくして走った方がいいよ。なんかそんなあんなに息が上がってやるの危ないんじゃないかなと心配を。これね、ちょうど暑くなってきた時にね、あんな苦しそうだったらすぐね。あ、そうか、本当ですね。ファジアーノのユニフォーム着てますね。人も来ないですね。そうですね。人は来ないですよね。そうですよね。無料でしたよね。明日から果敢にも前福田先生に言いましたけど、果敢にもフィリピンに行ってくるんですよ。明日からですか？明日から。行けるようになりましたもんね、フィリピンね。はい、行けるようになったんで、施設を下見に、はい。まあ、ちゃんとしたところだろうけど、わかりますか？一応行っとかないと、お客さん連れてはいけないなと思って。フィリピンのどこの市ですか？今回は、オルティガスっていうところです。知らないです。まあ、結構、はい。いや、マニラの一部なんですけど、そうです。ダバオもドゥテルテさんがもともと市長やってたところですね。行きました？いや、英語系のあれですね。はい。行ったんですけど、はい。もう何がびっくりするって言って、はい。年寄りがいない。いや、本当ですよ。もうね、こんだけのエネルギーのある街があるんだっていう。だらけですよね。ああ。いや、これがね、すごいですよ。だって平均年齢が22歳ぐらいなんですから。もうどこ見ても若者ですよね。赤ちゃんとかね。そうですね。10代、30代くらい人がいっぱい子供連れて。そうですね。日本はね、年老いてますからね。びっくりしますよ、本当言ったら。年寄りはどうしたんだろうっていうぐらい。まあ、あっちの国は
お年寄りは早めに死んじゃいますから。いやいや、もう人で溢れてるとこに行っても。平均寿命が65歳ぐらいなので、みんなお年寄りで死んじゃう。だったらまだ日本だったら働けよの世界で。いや、そうですね。もうすぐです、私。働かないといけない。70まで働いてますよね、日本だと普通ね。そうですね。いや、だからなんか言ってる感じがすごく面白くて、向こうの30歳の人ってこちらの人の50歳ぐらいの感覚のその考え方になっちゃうんですね。そう、人生設計が。昔戦国時代になんかね、人生50年とかってなんか舞を回ってるじゃないですか。どうですかね。そんな感じになるんですかね。長寿ですね。長寿です。僕もうここ新しくなって初めて来ました、ここの。そう、知ってます。あそこなんかね、はい、あそこ6回円かなんか、あそこ夏になるとね、すごい行列なんですよ。これ焼肉屋ですじゃない？かき氷なんですか？かき氷もうね、若者がね、夏になっていっぱい並んでるんです。そうですか。見たことないです、一回も。なんか、すごい行列なんですよ。そうなんですよ。信号なら行かなきゃいけないですね。いい時に。なんか。一番止まらない点らしい。でも前ちょっと言うことを横断歩道渡ろうとして、交通ルート行ってたら目の前になんか白バイが隠れてたんですよ。でなんか渡るちょっと前に、まあ私としては良かったんですけど、前を信号機まで行ったら。そう。これに買ってるから本当ですよ。今すごい警察出てますからね。そう。この辺学生さん多いから結構すごい多いですよ。目の前に小山が。もうあっち側に向かってますよね。まっすぐ行ったら笹ヶ瀬川が出るんですよ。で、53号線の高速に登るところに繋がってるんですよ。繋がってるというか、まあ、それ方面で。はい。八重桜ね、すごい綺麗。これが八重桜ですか。これかもしれないですね。だから今の時期でソメイヨシノが散って八重桜が咲くんです。なんかこのなんていうんですかね、丸いその花びらっていうか。すごい綺麗にバラみたいな。はい。一番めんどくさいのは何時間以内の PCR 陰性結果。だけど今日の夕方に受けるんですけど、ペスカのところに地下のところに陰性証明を英文で出してくれるところがあって、どこですか？ペスカは岡山一番街です。一番街。はい。で、そこじゃなかったら。あとちょっと一応調べてみたんですけど、市民病院とかやってるんですけど、もうびっくりするぐらいの値段なんですよ。何これ。でも岡山県が、イベントとかに参加するときに求められてる分は無料でやってる。確かに無料でやってる分もあるんですよ。なんかそういうのもあったんですけど、英文証明出すとなるとお金がいるんですよ、やっぱり。それはそうですね。はい。英文証明は。で、大体2万円ぐらいです。でも市民病院で言ったら16万ぐらいするんですよ。いや、それ何っていう、どういう計算って思うんですけど。4万ぐらいじゃないですか？いや、違います。もう16万ぐらいになります。国によって違うのかな。オーストラリアとか行く子には市民病院とかを教えてあげてください。いや、なんか、あれですよ。本当 PCR 受けるだけで8万。で、英文証明で何万とか言って。
あ、そうですよ。自費で。でも自費にしてもちょっと高すぎだろうと思って。はい。いや、でもホームページに載ってる値段がそれですよ。いやでもね、岡山じゃなくても他のとこでもだいたい英文の陰性証明ってだいたい4、5万ぐらいが相場で、安いところが2万円ぐらいで。はい、なので、そのペスカのところがおそらく一番安いんですよ。いやいや、それは病院の設定が、病院の設定で、一から文章を。そう。まあ、そうなんですよ。もうフォーマット通りなのにっていう。そうなんですよ。そう、だけです。その通りなんです。病院がそういう設定をしてるじゃないですか。それでちょっと。面倒だからね、しなくないってことなんでしょうね。来るなってことだと思う。来るなっていう。そうその値段設定ね。ですね。名古屋の時は無料で、まあもちろん日本語ですけど、なんかイベントの証明みたいなの出したら、変なあれで、なんかイベント必要とかいうふうなのがあれば、してくれる。それでどうしたらそれを無料になって送って、だから安い本屋とかに5000円くらいで頼んだ方が安くないですか？いや、それがね、多分、機関の名前とかを載せないといかんと思うんですよ。あ、でもそうか、日本語でも載ってるのか。いや、まあ、もし本当にそれで良ければ、もうそれこそ自分でやった方が早いですよ。そうですね。まあ、でも多分そういう、なんか証明、翻訳家の証明とかが。まあ、訳すだけなら。あとあれですね。$35,000以上の、COVID-19 をカバーした障害保険。なんか保険がね、ある。をかけてないとダメなんですよ。それの英文証明ですね。あるみたいですよ。海外旅行証が。はい。カバーしてないですよ、そんな証明書が。そうなんですよ。英文のっていうのがちょっと少し一手間っていう感じですね。なんていうんですかね。1週間以上前ぐらいに言っとかないと出してくれないので。で、出してもらって、郵送でですよ。郵送で送ってきたんですけど、面白くてスペルが間違ってるんですよ、僕の名前の。いや、そうなんですよ。これ、クレジットカードの会社の付帯保険の英訳してもらってるから、僕のカードには英字で名前書いてるから、スペル間違うわけないのにと思って、スペル間違ってるんですよ。もう、と思って、で、電話したら、すみません、メールで送ってもいいですかって。いや、そんな最初からメールでできるでしょ。そうなんですよ。そう、メールで印刷するで十分ですって感じで。着きましたね。着きましたね。ついに。これ待ってて行くんでしょうかね。そうなんですよ。ないんですよ。押すところがないんですよ。長いとはですよね。こんな誰も通り通さない聞こえるからね。いや、そうなんですよ。いつの間にかね、本当に、そう、空から寝られてね、いなくなっちゃってたんですよ。びっくりしました。もう、
そう、あそこにも、もう亀だらけ。もう、うわーですね。自然発見でね、ほんと。こんなに亀がいると思いませんでした。あ、ウォーキングブログ。あ、これはまた、そうなんですよ。投稿しようと思って。はい。なんか、そうしたらなんかどんどん人が増えて、なんかもう1メートルぐらい繋がるよ。なんかちょうど、フィリピンの方向けに発信してるチャンネルもやってて、だからこの動画が半分ぐらいで、日本人向けとフィリピンの方向けみたいな感じで。英語と日本語で両方で。いや、まあ、英語解説はもうちょっと、アフレコ入れるの割と時間かかるんですよ。まあ、なので、まあ、動画を半分使って。そうそう、なんかびっくりしますよ。かなみたいな。井上さんもなんか動画発信とかされるんですか？私はフェイスブックで、セミナーやりましたとか、なんかそういう情報を若い子がたまにしますけど、私はなんかもうめんどくさいんで、でも時々やっぱ写真アップしてしました。まあ一応なんかビジネスでなんかしないと。はい。もう動画を編集してるんですけど、まあなんか結構大変ですね。大変でしょうね。はい。動画は大変ですね。で、なんか教育系の動画ってそんな人気ないっていう。人気ないですね。紹介ビデオは作るみたいな感じで、そしたらちょっと美容院も行かなきゃいけないし、大ごとになるわみたいな。いざ撮るってなったら、ちょっとすぐパッと撮れない。そうなんですね。撮るってなったらそうなんですよね。まず身だしなみを整えるところからね。どうしようとか、なんか結構すいません。考えてるうちにもうめんどくさくなって、じゃあまたちょっとゆっくり考えるわって言って何年も経ってます。そうですよね。わかります。なんか最初結構そういう感じだったんですけど、最近もうずっと撮ってるんで、まあもう、もう平服で撮るようになってますね。はい。慣れたらあれかもしれないけども。そう、慣れるまではね、もう本当井上さんの言ってたのわかります。まずこの西洋から。そう、髪なんとかしてるから。はい。最近コロナでも人に会うことがないし、出張もないから、なんかもうどうでもいい。マスクしてるしね。なんかだいぶなんかね、普通に戻ってきたというか、そうですね。普通に戻ってきたっていうか、まあ飽きてますよね、やっぱね。コロナ心配だけど、もういいんじゃね。そういう感じですね。感じになってますね。まあ気をつければみたいな。数はね、全然減ってないですけどね。岡山もすごい多いですよね。いや、すごい多いですよ。本当。心配ですけど、なんかオーストラリアに留学生行ってるんですよ、何人か。誰もマスクなんかしてないって。そうですね。オーストラリアで発信してる人とか見たら、もう、
そこにいる人たちはマスク誰もしてないですそう、ね。もう普通で、一応なんか電車とか、はいなんか密になるところはマスクしてね、みたいに言われてるけど、うんうん。ポロポロしてる人がいるぐらいで誰もしてないみたいな。あでもその代わり、アプリで、うんお店とか入るときは絶対そのワクチン接種証明アプリを見せなきゃいけないとか、はははははそういうのちゃんとしてるんですよ。ははは。だから結構もうみんな安心して、普通に生活してるって言ってました。あもう楽しいって。あ。楽しいって。まあ普通にね、やってますからね。それは楽しいですよね。それは楽しいですよ。今だったら、なんかこう、日本にいる感覚だったら、ちょっとこう、数が下がってきたときは、まあ、久しぶりに地元の高知に帰ったんですけど、またこうね、こうガーッと増えてきたから、うちの母親、多分75ぐらいだと思いますけど、なので、やっぱりこう、帰りづらいですよね。気にしてね。まあまあ、普通にでも、まだ働いてるんですよ。そうです。普通にあれですよ。普通に開業医してます。すごい。父親も普通にやってます、ね。だから、すごいそんなおばあちゃんな感じではないですけどね。だけど、働いてるとね、そうですね。そうですよね。でもまあ、年齢が年齢だから、まあ3回目接種してたとしても、かかってしまうと、対抗できない可能性があるじゃないですか。それを僕も知ってるからなんか、いや、これで僕が持って帰って殺してしまったら大事やなと思って。心配ですよね。全然やってる。でも今なんか子供が多いですよね。なんかうちの生徒でも小学校でなんか濃厚接触になったからちょっと休みますとか。そうですね。なんか子供がね。職場。子供。いや、ほんと身近な、うちの一番下の子の同級生の家庭がほんとそれで、子供が持って帰って、もう全員がみなし陽性ってことで。そう一緒の家で子供と暮らすってそう移りますよね。移りますよね。で子供隔離できないしね、子供だってね。そうですね。来るなとか言えないですよね。だいぶ厳しい家庭ですね。泣きますよね、子供ね。泣きますね。お風呂一人で入ってとか言って。近づかないで。ちょっと難しいですよね、子供。もうけどこの騒ぎは多分終わらないから早くなんかこの病気に対する定義を変えてくれんかなと。もう当分。だってなくならないでしょう。なくならないですよね。インフルエンザってなくならないでなくならないですからね。ちょっと定義変えてもらわないとこれはもう普通で生活ができないですね。あれこんなところになんか、これは、小児科？また。わかりやすく考えてみたらね。傷があったら来るみたいな。大した怪我はするなよって言ってましたけど。そうしたら大きな病院に行ってみたいだからね。このデバイス、ちっちゃいけどすごいちゃんと撮れるんですよ。
それは動画を撮るカメラですか？動画も静止画も撮れますよ。ただ難点は、もうこの内蔵バッテリーを変えれないってことですね。変えるっていうのは、ダメだったら終わりってことですか？外部バッテリーみたいなやつをこう、挿したらいけるんですけど、これね、前はね、もうちょっと撮れてたんですけどね、今約1時間撮って、もうバッテリー残量が 25% ぐらいなんで、短いですね。そうなんですよ。短いんですよ。ちょっと命が短すぎますね、これ。そういうのカメラを用品につけて。そうですね。なんかでも撮り慣れてる人はどこでも撮りますね。今車も撮ってるんですけど、そうですね。今空港で撮ってますみたいな。すごい。なので今回僕も一生懸命それをやらなきゃいけないんですよ。別にフィリピン行ったら毎日しないといけないしね。そうなんですよ。その向こうで体の勉強するイベントをやるんですけど、それのプロモーション用の動画も撮りに行ってるっていうのも役割としてあるんで、本当に撮りまくらなきゃいけないです。全国から集めるんですか？そうですね、全国からですね。僕らが顧客リストを、何らかの形で集めたのがあって、基本的にはそこからお客さんを取っていくっていう感じなんですけど、誰か一緒に協力してやってもらえたらなというので、今そういうのも取り組みをしてますね。忙しいですね。でも治療院は、陽道先生がおられる。陽道先生がね。院長先生なんですよ。陽道先生。めっちゃ面白い先生なんですよ。でもすごいなんかね、いろいろ教えてくれて、私の腰も直してくれたし、こうしたらいいですよって姿勢とか教えてくれたら、もうすぐ治ったんですよ。腰が痛かった。はい。私、女の先生にもしてもらいます。竹原ですね。そうそう、竹原先生すごい優しいし、岡大を卒業されて、竹原ですか？いや、竹原はね、精神です。精神ですよね。大学行ったんじゃなくて、うちに今いる子たちは大学卒業してる子が多いですよ。はい。いやだってもう私何年も行かせてもらってるけど、なんか誰も辞めないから、辞めてる人もいる辞めてる人もいますけどね。いるのかもしれないけど、でもずっとなんか同じ先生がしてくれるから、居心地がいいのかな。コロコロ変わるところはね、病院でもよくはないんだけど。だってもう昔フランチャイズのなんか伊勢もみ屋みたいなところ、あの頃ってのはもうすぐもう行くたびに人変わってて、でも全然なんかダメだわみたいな、なかなか行くとこがなんかなくて、で夜道先生の見つけて、ここの近くにあったんだなって。手もみ屋ありましたよね、あそこのね、フェアレーンの隣かなんかに。そう、ね、潰れてますけどね。もうやめちゃいましたね。人によって全然なんか違うから、なんか陽の先生とかの先生みんななんかすごい丁寧に試作してくれるんですけど、私のフランチャイズで人がコロコロ買うとか、人によって違うんですよ。そうどうしてもね、ばらつきが出ちゃいますよね。だからいやもうちょっと強くしてもらえませんかみたいな。なんか女の人だったら撫でるようにしたりとか、聞かないですそんなんじゃみたいな。あそこの表にあった前田歯科医院はこんなところに来てるんですか？ね、プレスさんの入り口の。そう。建てたんですね。建てたんですね。ビルの1階だったんですよ。
対馬モールで合ってますよね。そうですね。ねえ、本当ですね。駐車場がないと、行きにくいじゃないですか。まあそうですね。晴れてたら機械で行けるけど、雨だったらやっぱり駐車場がないと。そうですね、駐車場がね。行きにくいから。まああそこの西新町のところの場所もう駐車場があったら、本当はね、あそこへ移したいんですよ。西新町のところに。寄り道でっていうのは、駅の治療院から？そうそうそう。あ、そうなんですか。でも、駐車場が難しいんですよ。あ、そう、あの辺だってもう場所が自体がない。そう、場所がないんで。すごい高いんですよ、あそこ。駐車場もあんまりないし。まあ、すごい高いっていうほどでもないですよね。多分1万3000ぐらいですよね、1台。それ高い。うちの岳南町のあたりが結構、農地とかあって駐車場してるとかあるんですけど。岳南町は安くなりますね、だいぶね。8000円ぐらい。8000円、でも、なんか僕はね、そっちの方が高く感じましたね。あの場所でみたいな。岳南町で8000円は高いなーって。いや、でも相場が8000円ぐらい、7、8000円ですね。駐車場1台分。慎重な場所ないですね。場所がないですね。まあ本当不吉なこと言ったら、うちのお隣さんのおじいちゃんとおばあちゃんが、もう結構やばいんで。でもこれも相続してくれる人がいないみたいなことになったら、いや、雰囲気的にはそんな感じなんですよ。おばあちゃんがおじいちゃんの様子を見てるんですけど、おじいちゃんは耳が遠くて、なおかつだいぶ足が不自由で、あれは。高校です、高校。はい、ね、死んでる。先生、でも大学はどこだったんですか？私は愛媛。あ、愛媛だったんですね。愛媛に住んでらしたんですね。僕もね、昔愛媛に住んでたことがあるんですよ。道後温泉の近くだったと思います。いいですよね。はい。ここであったんですか？そう、ここにね、そう。なんか、名残が残ってますけどね。あ、これ対馬モール止めれるんじゃないですか？いや、さすがにこれって、ここで止めれなかったらやばいですよね。いりますね。あ、いるんですか、対馬モールも。あいるんですよ。火事が出て。あ。それなんかちょっと。対馬モールに駐車料払ってた。はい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 。塾もでも本当多いですよね、この。この辺りはもう京山学区。そうです。京山学区はね、もう一番です。そうです、そうです。行かせたい学区ですよね。うちの子はもう頑張って、京山行ってるんですけど、頑張って勉強させようと思って、勉強を教えたりしてるんですけど、まあちょっと、残念ながら、ちょっといまいちな感じですね。いやーでも、ここからが、ほら、あれですよ。あ、先生、もともとが愛媛？愛媛じゃなくて岡山から。あ、岡山。いや、瀬戸内ができる前の。できる前だったんですか？がなかったんです。いや、それこそそれ朝日高校に行かせたいわけですよ。やっぱりその。朝日一強みたいですね。もう朝日が。です。もう迫力も落ちてるし。いや、それがね、先生、今聞いたらね、朝日ね、今もうめちゃめちゃ厳しくなってるみたいで、勉強です。朝日はまあ昔は。いや、昔はね、結構聞いたら、言ってた子たちに、自由な感じでしたよっていう風にみんな。
自由だったんですけど、なんかこの2、3年で東大にあんまり通らしてないらしくて、で、締め付けでもうめっちゃ宿題ともうめちゃめちゃ勉強させて、で、退学しちゃう子がいっぱいいるんでらしいんですよ。それもともとね、いっぱいいるんですよ、退学する子。そうなん、あれってどうなるんですか？ 1年間で20人ぐらいは辞めます。あ、そうなんですか。勉強ついていけなくって。で、朝日って、なんていうのかな、人間教育しないから、勉強さえできればいいんで、だから誰もね、なんか勉強ついていけないっていう関係がしないんですよ。そういうことですか。あれ、辞めたらどういうステップになるんですか？なんかその話が出てたんですよ。うちの妻と話してて、辞めた後のステップってどうなるんだろうと。私立で入れてくれるところに行くか、はい。もう一回公立次の年に受けるか。受けない。年齢がやっぱり、なんていうの、高校生だから、はいはいはい。大体あそこ行きますよ。通信のサポート校みたいな。クラークなんとかみたいなのですか。でも岡山でもいっぱいいろいろあるね。青空なんとかとか。はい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 。あと、美大の通信とか。あと、朝日塾。朝日塾。朝日塾も通信があるんですね。通信あります。だから、大体今はそういうとこ行ってますよ。そしたら簡単になんか資格取れるんで、で、大学で頑張る子は、なんか大学を目指す塾行きながら。でも通信となると、あれですよね、相当自主性を求められますよね。勉強するにあたって。でも、通信の勉強すっごい簡単なんですよ。ですよね、絶対。だから、なんか、単位さえ、なんかちょっと取れば、朝日とかに行くぐらいの子だったら、別に勉強できるんで、なんか単位取って、それで、その塾に行きながら、大学受験をして、で、大学に行くっていう。それは成功パターンですね。成功パターンですね。まあけど失敗したら、だからもう、何かね。まあ普通になんかよくわからないけど専門学校行ってみたりとか、そういう感じですね。行くかな。でも朝日ってプライドがあるから、専門学校に行かないけど、なんかそのまま引きこもるとか。よし、ここ渡りましょう。うちに来てた子も、はい。朝日2年生で池松学高校で、はい。でついていけなくて、はい。でお金持ちの家だったんですよ。はい。でなのでアメリカの高校に留学させて、アメリカの高校を卒業して、今帰ってきて試験受けてるカンカン同率の、なんかどっか行ってる。どっか行ってですね。だからそういうお金があればできるパターンもあります。そういうことですね。今なんかでもYouTuber で発信してる子ですごい面白い子がいて、まあ50代中盤の男性と一緒にその人はインタビュー受けて出てたんですけど、フィリピンの大学に行ってるんですよ。まあフィリピンで言ったらレベル的に言ったら早慶レベルぐらいのところに行ってて、高校生の時からフィリピンの高校に行ってるんですよ。で、まあその子は今そこで物理を専攻して、パイロットの学校も一緒に行ってるって言って、パイロットになろうと思ってるんだって言って、へーと思って、まあパイロットになると国籍関係ないですからね。で、その妹が面白くて、ジョージアかなんかで、インターナショナルバカロレア認証の学校に行ってて、で、東大と UC バークレーに通ってるって言って、すごいなと思って、そんなんいけるんやと思って。なんかそういうのがあって、まあ今さっき井上さんが言われた、アメリカの高校にっていうのもあるし、フィリピンの高校っていうのもあるなと思いながら。だからお金があれば、そういう海外の高校に行って学歴をなんか塗り替える。お金があれば。お金があればね。いや多分アメリカはめちゃめちゃお金かかりますけど、多分フィリピンそんなにかからないと思いますね。かからないけど勉強も難しいですよね。アメリカ、まあ言ってもそんなに普通の高校さんも難しくない。いやそうですか。まあだってはい。だからその子なんか最初なんかアメリカに留学した時に、はい。お小遣いのお母さんが50万円送ってるんですけど、どうなるんですかって言ったら、そうなんですかみたいな。生活費とは別に、いや生活費としてお小遣いの。そう、いくらアメリカのあれが高いって言ってもちょっとやりすぎじゃないですか。私立の高校に行ってたから、みんななんかそういうお坊ちゃんみたいな留学生が来てて、で毎週なんかどこどこパーティーがあるんですか？いやなんか遊びに行ってるんですよ。なんかどこどこも行ったとか。
なんだっけ、ラスベガスに一泊旅行したとか。はいはいはい。50万もらったってすぐな毎週行ってたらね、長くなりますね。お勉強も頑張ってもらいたいですね、みたいな。だから、もうなんかいろんなお家があるから、まあいいかな。絶対これ京山の陸上部だと思うんですけどね。うちの子いるのかな。保護線だ。ああ、ほんとだ。なんかでも、水色と黄色のやつ保護線なのかな、これ。大会なんですか？いや、わかんないけど、いろんな高校来てるんだと思う。でもここはね、フリーの練習させてくれるんで、お金と。そう、補助がね。どっか借りてきてる時もあるけれど、そうじゃなかったら、近くに来て練習して。いや、お金いりますよ。はい。登録して。そうですね。一人数百円払ったら。そうか、トイレに。もう先行ってください言ったんで。まあでもまあ。すいません。200円とかでコースもあるし、シャワーも。だからナイターはナイターでお金また別に取られる。そうなの。だから学校の先生知ってるからそういうので、ここで生徒連れてきてちゃんとしたところで。クラブみたいなのもやってますよね。そうですね。でもなんか最近コロナの関係があって、うちらの子らもこの外周を使って練習したりするんですけど、それで変な通報が入ったりして、言われますそうなんですよ。公立の中学校で部活としてやってたらダメっていうことになってるんですよ。そのコロナの。部活禁止の時期ありますよね。外走ってもダメなんですか？そうなんですよ。外で走ってたら速度が速いから危ないとか。競技で走るから。いやもうそうなんて言ったらもう、ここ運動公園だぜと思って。まあでもここは割にランナーに対してまだ優しい。まあそういう場所ですからね。言うこととかいろいろ言われるけれど。そうなんですよ。いろいろ言われるみたいなんですよ。もう今なんか学校になんかもうちょっとなんかあったらもうすぐ通報があるっていう。すごいなんかこの先生なんですか？私は違うんですけど、私塾の先生なんですけど、だから知り合いの学校の先生と近所の人がすごいもうかかってくる。なんか授業時間なのにお宅の先生。あと今言われるのは運動会うるさいな。子供なんか地域で育ててくれるのなんですよね。でも美髪くれてるんだから不良にならなくて。